何をためらう。遠慮は無用だ。手加減はなしだ。うるすぎる。その上あまりにも脆弱だ。持久戦に持ち込みたいらしいな。そんな無様な動きを教えたつもりはない。相手のペースに乗るなとは教わった。せいぜい急ぐ。小娘を救いたければな。ジャングルを思い出せ。生と死は紙一重だ。直感を信じろ。あんたの口癖だった。ここは奴のフィールドだ。まともには戦えない。どうした抗ってみせろ。お前の墓場はここだ。俺の専門は野襲とゲリラ戦だ。忘れたか。思い出したよ。クソ。よし、狩りの仕留め損ねたか。運に助けられたな。
よく生き延びてきたものだな。悪い手本を見習わなかったおかげだ。臆病と軽率は死神を呼び寄せる。そうだろう。さあな、まだ誘われたことはない。ここまで歓迎してくれるとはありがたいな。お前専用のスペシャルメニュー。時間稼ぎとは余裕だな。小娘がどうなるか考えろ。ここまでは合格だ。勲章を受け取れ。覚悟しろルーキー。焦りを感じる。ミスが多すぎる。そんなブラフらしくないな。もう休んだらどうだ。腕の古傷が痛むだろう。足の痛みを忘れるには新たな傷を刻むのが一番だ。手が鈍ったな。本当にやるのか。後悔するぞ。俺とお前はコインの裏と表だ。お互い見ているものが違う。これが生体の力だ。地に落ちたな、クラウザ。覚悟しろ。その腕が真の力。俺なら返品するね。お前の上昇はすぐに後悔に変わる。逃げようとしても無駄だ。せいぜいもがいてさ。楽しませてくれ。準備はいいかルーキー。蹴りをつけよう。お
姿が可能性だとただの化け物だ。吠えるのだけは一人前だな。